米国フラー建材会社のターナー支配人が1日目白文化村を訪れて、王ロスアンゼルスの縮図よと申しましたように、目白文化村は今日勝者たる美しい住宅地になりました。何それは。4万坪の地区には整然たる道路、衛生的な下水水道、電熱供給装置、テニスコート等の設備があり、多くの小綺麗なバンガローや早朝なライト式建築、さては優雅な別荘風の日本建築などが、富士の眺めや樹木に富む高台一帯の晴れやかな環境に包まれて、おい、散歩でもしようか。いいか、大川さんと行ってらっしゃいよ。ぜひ行かなくてもいいんだよ。私は思い立った時すぐ出なきゃ嫌なの。散歩か。散歩でも何でも。散歩でも何でもったって、他に何かすることがあるかい。ないんならいいじゃないの。大川さんとこにいらしたらどう。そんなこと言ってないで。もう行きたくないよ。行ってらっしゃいよね。行かないよ。お前のそばにいたいんだよ。わからないやつだな。わかってますよ、あばかり様。ああ、これが玉の日常か。ほんとよ。こういう場合の処置なんていうと、新聞で検証募集でもしてみたら面白いだろうな。私出すの。なんて出すの。質問は何。問題か。問題はね、結婚後30年の日曜日をいかに過ごすか。それじゃ分からないわ。分からないことはないさ。じゃあお前言ってみろ。日曜日に妻が退屈しない方法。そして夫も迷惑しない方法。いいわ。見守るのあるの。まず女は朝起きたら早速お湯に行って、きちんとお化粧を済まして着物を着替えて、ちょっとお友達のとこに行ってきますっていうの。すると男はきっと嫌な顔するに決まってるでしょ。決まってしないさ。あなたのことよ。俺がいつ嫌な顔した。しないの。まあいい。それからどうする。嫌な顔するでしょ。そしたらこういうの。実はあんまり行きたくもないんだけれど、うちでブラブラしてると後で分かると具合が悪いから、それが会うたんびに一度は遊びに来い、日曜は主人がいるし一緒に芝居でもって言われるんでしょ。今日はあなたもうちにいてくださることだし、ちょっと行ってこようと思うの。それとも何かご都合があってって優しく聞いてみるの。それとなくよ。それとなくね。いや別に俺の方は構わないが、お前がいなくて。昼飯はどうする。お昼はお茶漬けの用意をしておきました。晩は。晩は出掛けに東屋へ寄って親子でもって、そう言っときましょう。また親子丼か。帰りは遅くなるの。そうね、まあはっきりわからないから、10時を過ぎたら男を敷いて寝ててちょうだい。金は持ってるかい。それがもうすっかりなの。じゃあこれ渡しておこう。さ、10円。ありがとう。夜風はもう寒いよ。襟巻きを持ってけ。ええ。さて、俺はこれからゆっくり本でも読もう。湯だけ沸くようにしといてくれ。客が来たら、ビスケットの残りがまだあると。ヒゲも今日は剃るまい。ああ、のどかな日曜だ。どうしたい。あなたはもうダメ。どうして。どうしてでも。そうか。それじゃあもしお前が男だったらそういう時どうする。そういう時って。止めるかい。止めるわ、なんとか言って。なんて言って止める。
ぜひ行かなくても済むんなら、今日は俺と芝居を付き合わないかとかなんとか。なるほど。付き合うわって言われたらどうする、うん、行けばいいわ。行けばいいさ。しかし行きたくなかったらどうする。行きたくても事情を許さなかったらどうする。今日みたいに。じゃあ芝居が活動になったっていいじゃないの。活動写真か。あれはお前夫婦で見に行くもんじゃないよ。なぜ。誰に聞いてみろ。あなたはそれがいけないのよね。私は他の女とは違いますよ。違うだろう。違うからなお危ない。何言ってるの。やっぱり出るというものは止めない方がいいようだな。そう、だから行きたいところがあったら行ってちょうだい。お母さんとこでも何でも。しつこいな。今朝お前は何て言った。俺が大川のところへ行ってくれって言ったら、大川さん大川さんって毎日社で顔を合わせてる人のことを、なんだってそう恋しがるんでしょうね。一応ぐらい一日うちにいらしたって損はないでしょ。何のために私がこうしているんです。そう言ったね。うん、それがどうしたの。どうもしないさ。問題はお前が何のためにこうしているかっていうことだ。あら、こうしていちゃいけないの。こうしているにもこうしていようがあるじゃないか。俺が新聞を読む、お前が編み物をし始める、俺がため息をつく、お前もため息をつく、俺があくびをする、お前もあくびをする、俺が…だからどっか行きましょうって言ったら、あなたがなんだかんだ言って。よし、分かった。だが俺たちは日曜にどっかへ出かけるために夫婦になったわけじゃあるまい。うちにいたってもう少し陽気な生活ができるはずだ。あなたが話をなさらないからよ。話？どんな話がある。話はするものよ。あるんじゃないわ。なんだそりゃ、哲学か。よし、話はするものとしておこう。お前だって話をしないじゃないか。うるさいしちゃうからよ。何かしてるときに喋るからさ。嘘よ、寝てからでもよ。眠いからさ。本当言うと私はあなたのそばに黙っていさえすれで、それが満足なの。あなたがもう少し私に気をつけてくださると、それこそどんなにいい方だか知れないんだけれど。晩飯の際は何だい。見てよ、今日の成績次第。お前はいつまでも女学生だね。どういう意味。私はいつでもこう思うの。日曜なんかそりゃ余裕があれば、お芝居を見に行くなり、何かおいしいものを食べに行くなり、そういうことがあってもいいと思うの。でもそれは第二として、もっと家庭らしい楽しみがいくらだってあると思うの。だからお前は女学生だよ。じゃああなたは小学生、小学校の生徒ね。そういうところがあるかい。あってよ。おい、散歩しよう。もう遅いわ。その辺でもいいや。どこ。井の頭。多摩川でもいい。まあ、そんならもっとゆっくりした時にしましょうよ。どっかでお昼を食べるとかっていうふうにしなくちゃ、つまらないわ。お前のところにいくらある。いやよ、もう今日はそんな話。朝から用意をして、朝ごはんを食べたら出かけるようでなけりゃ。前の晩に話を決めといてね。そう、どこならどこに行くって。日帰りで鎌倉あたりへ行くのもいいな。私行きたいとこがあるの。そうするっていうと、東京駅を8時何分に1回に出る汽車がある。二等よ。当たり前さ。早くあの窓際の向かい合った席を占領するんだ。俺のステッキとお前のパラソルと網棚の上に乗せる。いや、私持ってる方がいいの。そうか。後から入ってくる奴らは俺たちを見て、はは、やってるなと思いながら、なるべく近くに席を取るに違いない。バカね。汽車が動き出す。
窓を開けてちょうだい。すすが入るよ。あれほら、浜離宮の跡だ。まあ品川、品川、山手線乗り換え。早いのね。私、キャラメルを買うの。おいし、おい、キャラメル。あなたいかが？もらおう。大森は通過、もうじき社長の家が見える。あれがそう？ケチな家ね。ケチな家だ。蒲田、川崎は飛ばして横浜と、こんなところにも用はない。歩道屋とつか、さあ、大船へ来た。私、サンドウィッチを買うの。よし、おい、サンドウィッチ。あなたいかが？もらおう。いやよ、一人で食べちゃ。さあ、降りる用意をした。下駄を履いて。私、座ってなんかいません、そんな。まず行くとすると、八幡宮だろうな。知ってるか？知ってますよ。それより海岸へ行ってみましょうよ。うん、それもよかろう。自動車を呼べばいいわ。そうか。おーい、タクシー。さあ、お前先に乗れ。じゃあ、ごめんあそばせ。そこで俺はタバコに火をつけると。その前に行き先をおっしゃいよ、運転手に。海岸でいいじゃないか。おかしいわ、海岸までなんて。ちょっと運転手さん、海浜ホテル。海浜ホテルは閉まってやしないか。そうしゃい。しょうがない、行っちまえ。ブーブーブー。何よそれ。もう来たのよ。やれやれ。じゃあ見晴らしのいい部屋どうしてくれたまえ。食堂でいいじゃないの。そうそう、だからお前何か注文しろ。あなたは？俺は何でもいい。じゃあカルピス2つ、冷たいのね。おい、君君、昼までにはまだ間があるから、少しその辺を歩いてこよう。12時には帰ってくるから、何かうまいものを出してくれ。そう。それから、当分滞在したいんだが、いい部屋が空いてるかい？バスルームのついた。バスルームって、お風呂場ね。しっ。あ、そう。じゃあそれにしよう。いや、見ないでもいい。それから、君の家に飛行機はないの？あなた！ない。それじゃ仕方がない。歩いて行こう。さ、俺のステッキは…あら、また記者に忘れてきやしない？いや、さっき棒入り渡した。ああ、それだ。どっちへ行くの？向こうに見えるのが江ノ島だ。いい景色ね。気をつけないと転ぶよ。ドラ、手を引いてやろう。人が見てるわよ。見るやつが損をする。くたびれたか。じゃあこの辺で一休みしよう。なんなら海へ入ってもいいよ。私入るの。うん、入れ。お前も裸になるとなかなかいい体格だ。あんまり遠くへ行くな。大丈夫よ。あ、待て待て、そこでそうしててみろ。写真を一枚撮っておこう。さあ、いいかい？これは素敵だ。今までお前がこんなに美しく見えたことはない。どうだい、その形は。なんという素晴らしい色だ。ああ、お前の髪の毛はそんな色だったのか。ああ、お前の胸はそんなにふっくらしていたのか。ああ、笑ってるね。こっちを見てごらん。それがお前の目だったのか。ああ、その口は。もうあなた。ここへ来てみる。いや。こっちへ来てごらん。いや。来てごらんってば。もうあなたったらちょうどいいってところがないのね。どんな風に。いや、そんなことしちゃう。お前は本当に俺が嫌になるかもしれないか。俺とこうしていることが。あなたはどうなの？俺はお前とこうしていることがだんだん嬉しくなくなってきた。それは事実だ。しかしお前がいなくなった時のことを考えると、立っても座ってもいられないような気がする。それも本当だ。どっちが本当なの？どっちも本当だ。
だから俺はこんなことじゃいけないと思う。がどうにもならないんだ。お前が俺のそばでそうして黙って編み物をしてる。お前は一体それで満足なのか。そんなはずはない。俺の留守中にお前はどっか部屋の隅っこでたった一人ぼんやり考え込んでいるようなこともあるだろう。俺は外にいて、そのお前の寂しそうな姿を幾度も頭に描いてみる。100円足らずの金を毎月いかにして盛大に使うか、そういうことにしか興味のない俺たちの生活がつくづく嫌になったりはしないか。今さらそんなことを言っても仕方がないと諦めているのかもしれない。しかしお前は決して理想のない女じゃない。俺は今のお前がどんなことを考えているのか、それが知りたい。こんな生活を続けていくうちに俺たちはどうなるかっていうことだろう。違うか。それともお前が娘時代に描いていた夢をもう一度繰り返して見ているのか。あなたはバカよ。人間は皆バカさ。自分のことが分からずにいるんだ。さ、もうよそう、こんな話は。でも久しぶりよ、泣いたのは。俺が日曜にお前を放って外に遊びに出る。それをお前が不満に思うのは当たり前だ。たまには気晴らしもしたいだろう。活動ぐらい何でもない。夕飯でも食ったら出かけるか。行こう。そんならそれで早く風呂にでも入ってこい。今日はいいの。どうして。あなたこそ今日で3日目よ。少し風邪気味なんだけれど、まあ今日はよそう。それより今が3時半だから、そうだ、夕飯までちょっと出てくるからね。どこいらっしゃるの。何、実家帰ってくる。ええ、いいわ。大川のとこじゃないよ。どこだっていいってことよ。玉好きだと思ってるんだろ。いいから行ってらっしゃいよ。怒ったのか。どうしたんだ一体。私が悪かったの。いいも悪いもないじゃないか。だから後で活動へ行くんだよ。もう分かったの。何が分かったんだい。もういい加減諦めるわ。何よ。ごめんなさい。変だぜ。おかしなものね。よその奥さんたちは旦那さんが留守だと結構気楽だって喜んでるの。私はそれがとても不思議だったの。そりゃ不思議なのは当たり前さ。でもそれが今日不思議でなくなったの。え？男というものはやっぱり朝出て夜帰ってくるっていうふうにできているのね。男というものはどうしてうちにいるときにそうオンに着せるんでしょう。女はそれがたまらないのよ。何もオンに着せるわけじゃないさ。だから着たいところがあったらさっさと行ってちょうだい。その方がずっと気持ちがいいわ。私、日曜が恐ろしいの。俺も恐ろしい。あなた、私は甘やかしすぎるのよ。そうでもあるまい。いえ、そうなのよ。難しいもんだな。よそのうちをご覧なさいよ。見てるよ。その通りなさい。できないよ。女はつけ上がるものよ。知ってるよ。じゃあいいわ。
俺たちはこれでうまくいってる方じゃないかな。もう少しってところね。金かい？そうじゃないのよ。犬でも飼おうか。小鳥の方がよかない？おい、話をしてやろうか。ええ。昔々、あるところに男と女とがあった。男は学校を出るとすぐ会社に勤めた。女はまだ女学校に通っていた。二人は毎朝同じ時刻に郊外の同じ停車場で顔を合わせた。そのうちに二人はお辞儀をするようになった。男が早く来た時には男は女が来るのを待った。女が早く来た時には女は先に行ってしまった。そういうこともあった。